CG 層をご覧の皆様、こんにちは。神谷宗平です。本日も超日本史をお送りしていきたいと思います。講師は茂木先生です。よろしくお願いします。はい、こんにちは。茂木です。前回からですね、疫病の世界史、感染症の世界史。すみません、疫病です。感染症の世界史ということでですね、お話を聞いているんですけど、まあ、今度、夏頃ですね、まあ、タイトル決まってないけども、今言ったような、タイトルの本が出ると。いうことでですね、まあ、ちょっと内容のチラ見せじゃないんですけど、はい、一部お聞きしてるんですけども、はい、まあ、前回聞いたところだけでもですね、2世紀の話、それから6世紀の話ということで、まあ、僕も世界史の先生やってるぐらいなんで世界史大好きなんで、なるほどというね、歴史を教えてた人でもそういった、ね、そうそうそう、感染症とか分かってませんし、そういう視点がね、ないですね、教科書に、全くないですね、ほら、本当に前回も言ったんですけど、そういう歴史の変わり目には、こう病気がね、感染症なんかがこう関係しているということが、データでも取れるわけですよね。はい、あとね、前回言い忘れたんですけども、そのローマ帝国で、なんでキリスト教が広まったかっていうことですよ。はい、ね、最初断絶してましたもんね、はい、でそれもですね、やっぱりその前回お話ししたあのアントニヌスの疫病以降ですね、たびたびそういう大流行があった時に、それまでローマ人っていうのは、古い神々を拝んでいたんですよ。日本人みたいに多神教だったんですよ、だから皆さんその、この疫病からお救いくださいっつって、その多神教の神殿に捧げ物していろんな祈ったのに全然効かない、はい、そうで、もう絶望的になりますね、そこにスッと入ってきたのがキリスト教。なるほど、そしてキリスト教徒は献身的にその疫病で倒れた患者さんをサポートしたんですよ、でみんながもう手も触れないような疫病で苦しんでる人たちを助けたのがクリスチャンで、なぜかというと彼らは死を恐れない、なるほど、っていうのは、あの人たちっていうのはこの世で生きることにもう意味を見出してなくて、で自分は早くこの、ローマ帝国から救われて、で天国に行きたいと思ってるので、むしろ死を望むんですよ、なんと、であるそのキリスト教のお坊さんのキプリアヌスって人がですね、こう言ってるんですよ、ね、この疫病は幸いだっつって、でこれによって我々クリスチャンは早く天に導かれる歓迎するって言ってるんですよ、そうするとその患者さんから見ると、ね、みんなが見捨ててしまった私をクリスチャンは救ってくれた、じゃあ入信しますと、そういうことです、なるほど、そうか、そこにも病気が関わってた、そうで、こういう役割を日本でしたのは実は仏教なんですよね、そうで、まあ、今回はその仏教が日本で非常に広まった、奈良時代ですね。奈良時代、8世紀のお話ですけれども、まあ、皆さん奈良時代っていうとすぐ頭に思い浮かぶのは、奈良の大仏、大仏じゃないですか、ね、なんで大仏ができたんですかって話ですね、あれ僕ね NHK で見たことあります。あ、そうですか。それ病気ですよね。病気なんですよ。病気払ってみんなからお金集めて作ったっていうことですよね。であれはあの時の天皇は聖武天皇ですね。で、ですね、最初その病気はですね、九州の太宰府で始まったんですよ。太宰府かな、それで、傘のできる病って言って、傘蓋ができる全身に病であると、そうするとですね、その皮膚に異変が起こる感染症で有名なのは天然痘がありまして、で、あれ怖いんですね。その天然痘痒くて、かくとかさぶたが落ちますね。そっからまた広がるんですね。あと天然痘の怖いのはですね、最初の熱が出ます、一旦収まるんですよ、収まって全然元気になっちゃって、あ、風邪治ったっつって出歩くでしょ、うつるんですよ。なるほど。それで、ですね、ちょうどね、当時新羅と揉めてまして、日本が、で、その新羅に使いを送るんですね、日本の朝廷が、で奈良を出て瀬戸内を通って太宰府通って壱岐対馬朝鮮半島へ、もうそこで発病、なので、この病気がどっから始まったかは分かりませんが、
太宰府っていうのは、まあ、大陸とのね出入り口ですから、うん、まあ、おそらくその大陸で流行っていたのが太宰府に入ってきて広まっていた。そこにその日本の、新羅の使いが通っちゃって、はい、で途中バタバタ死ぬんですよ、うん、バタバタしながら新羅行って、で戻ってきて都に戻ってきて都でブワーッていう。ああ、なるほど、はい。でこれはですね、あのですね、わずか数年おきに2回その太宰府発の疫病が起こっていて、うん、はい、で両方ともその、皮膚に異変が起こる病気なんですよ、うん、そうするとね、普通は一旦流行ると免疫できますよね、はい、だから天然痘が流行って数年後に天然痘ってことはありえないんですよ、うんうん、でよく資料を調べてみると、最初の疫病の時にはですね、エンドウ草、エンドウ豆ってじゃない、はいはい、エンドウ豆みたいな傘ができる、うん、はい、これは天然痘なんですよ。天然痘、うん、で数年後に起こったのはそのエンドウ豆みたいなことなくて、ただ発疹が傘ができるって書いてあるから、うん、はい、多分これは2回目はハシカなんですよ。おお、ハシカ、はい、ハシカ怖いんですよ、うん、天然痘とハシカっていうのはこのインフルエンザウイルスやコロナウイルスと違ってですね、空気感染します、うん、でもその粉末っていうか乾いた状態でもバーッと広がっちゃうんで、うんうん、それでですね、当時の聖武天皇の下で、まあ、今でいう内閣ですね、うん、内閣当時は大丈夫かっていう、その、閣僚の約半分が死にます、うんうん、閣僚の半分、はい、だから今 の、 その安倍政権の閣僚が半分死んだと思ってた。そうですね、もうこれパニックですよ、うん、それであの政務停止って言って、うん、もう一切朝廷はお仕事しませんって、うん、しまっちゃったもう日本政府あの機能停止、機能停止、そう、はい、でそこからやばいっつってみんなその都の人が地方に逃げるじゃないですか、うん、それで広げちゃった、あ、全日本に、はい、もう目も当てられないですね、うん、それで、で聖武天皇は、まあ、緊急事態ということで戦の手段を取ったんですね、うん、でまず第一に減税しました、うん、減税です。で当時あの総長用って言ってた、うん、あれをもう止めると、はい、そんなすぐじゃないからね、はい、であとはもう仏にすがるって言って、うん、はい、で大仏を作るということになりました、はい、はい、でこの事件っていうのはですね、日本史の流れで言うと、はい、あの藤原氏に大ダメージを与えてですね、はい、そのさっきその死んじゃった閣僚のうち4人が藤原氏って、はい、しかも4兄弟、はい、藤原4兄弟って言った、はい、これが全部死んだ、はいはい、だから、これがなかったらそのもう奈良時代の段階でもう藤原氏の、ね、後の摂関政治みたいなのが始まっていたので、それが、はい、まあ、潰されたということですね、はい、うん、それから、聖武天皇のですね、お世継ぎが生まれなかったんですよね、はい、でこれも、確証はないんですけども、実は天然痘かかって治るとですね、あの男性の不妊症になることがある。ああ、聞いたことあります、うん、はい、なので、それが理由でその、まあ、お世継ぎがないと、で娘さん の、 あの後見女帝に継がせて、はい、うんうん、でその、まあ、後見女帝があの例の道教と、はい、ね、うん、でいろいろ国が乱れたっていう話になってますよ。そうかそうかそうか、彼女は道教ですね。はいはい、うんうんうん、これがその天平の疫病ってやつね。はい、うんうん、はい、2回あったって、2波あったってことですね。2波あったんですね、うん、でも本当なんかそういうのを学ぶとなんか疫病の見方変わりますね。変わりますね、うん、はい、そして結局その後見女帝でその聖武天皇の血統は途絶えてしまって、はい、であとしょうがないから、まあ、遠い親戚を探してきて、うん、でそれが、後任天皇桓武天皇なんですね、はい、うんうん、そうで桓武天皇はですねその奈良の都を捨てるんですよね、はい、で結局その、まあ、仏教にすがってみたけれども結局収まらなかったじゃないかということで、うんうん、しかもその仏教勢力がまあ道教で分かるようにすごい力持っちゃったんで、はい、まあ、ちょっともうここは人心一新ということで、うんうん、で新しい都を作ろうということで、はい、で長岡京を経て今日は詳しい話だと思います、うん、で今の奈良、京都の平安京に移りました、うん、はい、ね、泣くようぐいす平安京、はいはい、ところがこの平安京っていうのがですねちょっと問題があってですね、あそこは2つの川がこう合流するんですよね、はい、うん、で要するにちょっと雨が降ってると思って、はい、
低湿地なんじゃ、うん、ということは衛生状態が非常によろしくなかった、うん、特に都のこっち側ですね、はい、こっち側、うん、そうするとここはもう疫病が蔓延するということですね、はい、うん、で今回もですねまた天然痘ですね。ああ天然痘、あのね一旦入ると免疫できますが、だいたいね1世代で終わっちゃうんですよ、うん、で新しい世代が出てくると免疫ないですからね、はい、うんうん、それで、この平安京を襲った疫病で桓武天皇のお母様、はい、それから奥様、はい、2人で亡くなってます、うん、あもうじゃあ本当に一番トップの人たちが、そう、はい、亡くなっちゃうと、そうそうそう、うん、それでやっぱり何かに、すがろうとなってくるじゃないですか、うん、はい、でそこで出てくるのがあれですよ、あの最澄空海なんですね、最澄空海、うん、なるほど、そうですね、桓武天皇とね、うんうん、信仰がみんなありましたからね、うん、2人とも、うんうんうん、このね平安の初期っていうのはですね、記録を改めて読み返してみるとね、まあ凄まじい時代でですね、うん、あの疫病でしょ、地震でしょ、それから火山の噴火、はい、でちょっと後にあるんですけども、貞観年間っていうのがあって、でその貞観年間に、ね、まずあれが起こったんですよ、三陸、はい、三陸で地震と大津波、うんうん、津波、うん、これ貞観地震って言います、貞観地震、はい、それで、東日本震災の時に、うん、このような震災は千年ぶりだというふうにはい、言われたのを覚えてますか、はいはい、覚えてます、その時の地震がこの時、うん、で当時東北についてはほとんど記録がないのでわからないんですけど、はい、まあまあ壊滅でしょうね、うん、そして、後を追うように今度は、富士山の噴火、あ富士溶岩噴火って言いまして、はい、でこの時の溶岩流が北にドワーッと流れていって、で、そこにあった湖を押し潰して、はい、今の富士五湖ができてですね、うん、で、あそこにほら樹海ってあるじゃないですか、はい、ありますね、青木ヶ原は、はい、この時の溶岩流なんですよ、おどんだけでかかったかっていう、はい、はい、と当然火山灰がブワーッと上がるじゃないですか、うん、はい、プラス、十和田噴火ってあって、十和田噴火、うん、十和田火山ってあったんですよ皆さん、はい、十和田火山って何かっていうと、今十和田湖ってありますよね、はい、はい、あります、秋田と青森の境に、はい、うんうん、ね、あれ実はですね、あの上に火山があったんですよ、上に、はい、それが、うん、この時の噴火で吹っ飛んで上が、はい、はい、でその噴火口に水が溜まったのが十和田湖なんで、はい、これどんだけすごい噴火だったかっていう、山が丸々飛んじゃって十和田湖ができた、そうはあ、うん、なるほど、そんな規模だったんですか、でね、この時はですね、京の都にいたあるお坊さんがですね、はい、高円というお坊さんがですね、日記書いていて、不相略記という日記ですけど、うん、そこでね、太陽、朝日が昇ったら色がおかしかったってことですよ、うんうん、つまり火山灰で日が陰っちゃったと、うんうん、関西、京都そこまで飛んできたってことですか、いやだからもう上にバーッといらっしゃってるから、はい、そう、あ風で飛んできて、そう、そんな量ですか、そんな量だった、でもそれこそあれですね、桜島が噴火して大阪の空が曇ってたみたいな、ね、その話ですよね、うんうんうん、プラス、今のね、北朝鮮とチャイナの境目に、はい、白頭山ってある、はい、白い頭の山ってて、はい、あれもこの頃大噴火したんですよ、だから3連発、富士山と十和田火山と、はい、白頭山3連発、うん、うわーって感じで、で当然その火山灰が成層圏まで行きますから、うん、当然日照が陰っちゃって、はい、もう大凶作、大凶作、うんうん、で飯が食えないってことは免疫下がっちゃうからまた疫病の大流行っていう、はい、すごい時代ですね、凄まじいですよ平安時代って、うん、まあ、人口も今ほどいませんしね、当然ね、うん、それであまりにひどいので、もうこれはですね、今までその、いろんなその政府から追われた迫害された人たちの悪霊がですね、はい、悪霊がこれやってるんだってことで、うん、悪霊払いをしようって言って始まったのが、はい、これが祇園祭りなんですよ、ほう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 、祇園祭り、はい、であれはですね、元々の始まりっていうのは66本の矛、うん、はい、槍みたいなのですね、矛を立てて、そこに全国66カ国の、悪霊を全部集めて、はい、それで封じ込めるっていう、そういう儀式として始まったんですね、祇園、うん、はい、うん、祭もこれで始まったということですね、なるほど、うん、いやいやいや、もうなんかお腹いっぱいになるようなお話でしたけども
これが今の話で1章分ぐらいですか、本の中では。これが第3章と第4章。4章。うん。じゃあまだありますよね。まだまだあります。まだまだありますよね。はい。もうちょっと次回も聞いていいですか。もう出しすぎですか、はい、中身出しすぎですか。いや、いいです。あの、僕のチャンネルでももうちょっと詳しく喋ってるんで、はい、別に大丈夫です。あ、はい、あの、茂木世界チャンネルよろしくお願いします。はい。はい、ではですね、はい、まあ、ご本人の茂木世界チャンネルでも喋ってるということですので、はい。はい、まあ、出版前に申し訳ないですけども、はい、はい、もう少し聞いていきたいと思いますので、次週もよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。